たわね。ええ、何の罠もなく。随分と余裕のようね、リーンボックスは。ブルルン、ハンバーガー屋さんだよ。うわ、すっごく大きい。うわ、あんなの食べきれないよ。かたやこっちは観光気分が二人っと。あれも余裕と捉えられなくもないわ。ゲーム屋さんないのかな？向こうの方探してみようっと。わあ、待ってー、あたしも行くー。こら、遊びに来たんじゃないのよ。はあ、もう本当に仕方ないわね。とか言いつつ、毎回あなたも付き合ってあげるのよね。リーンボックスの教会。ほえー、なんなのよこれは。こんなのただの遊び場じゃない。さすがベール、ブレない。お、ゲームいっぱいだね。いや、むしろゲームだらけだよ。ここに並んでるのって全部ハード？すごーい、ハード専用の棚だ。ねえねえ、あそこのポスターの男の人ってなんで服着てないのかな。わあ、見るんじゃないの。これが神聖なる女神の仕事場だというの。私の教会の素晴らしさに感動なさっているようですわね。その声は。ようこそおいでくださいましたわ、あの大陸の女神の皆さん。あなたは？ベール！それじゃ、あなたがこの国の。そんなー、まさかベールがリーンボックスの女神だったなんて。くえ？ネプちゃん、あんまり驚いてない？一応乗っかっておこうかなーってだけで。うん、やはりプラネテューヌの女神は反応が薄いですわね。そちらのお二人にはきちんと驚いていただけたようですけど。まあ、あなたが女神だったってこともあるけど、それよりこの教会のありさまは何。あら、気になるところでもありまして。むしろ気になるところしか。うわ、何この操縦席みたいなコントローラー。バカだ、いい意味ですっごくバカだよ。こんなの一般家庭に置けるわけないのに。これは BLCD。 うわ、男の人同士なのにキスしようとして。でも楽しんでいられるようですけど。てめえら、遊んでんじゃねえ。もう見たらダメって言ったでしょ。はーい、ごめんなさーい。ちぇ、面白いものいっぱいあるのに。向こうのベールの部屋よりレトロ感満載でさ。相変わらず賑やかな方たちですわね。では、改めまして。私が、リーンボックスの女神、ベールですわ。先だっては、正体も明かさず、失礼いたしました。ルビーに来てたのは、女神自らスパイ活動を行っていた、という解釈でいいのかしら。ご明察。思ったほど頭は悪くありませんのね。気に入らねえな。見下した言い方しやがって。で、自分自身で見聞きした上で乗り込んできたってことは、それなりの自信があるってことなのよね。ほら、またご明察。予想外ですわね。こちらの女神は揃いも揃って、おつむが弱いと踏んでいたのですけど。
おつむが弱いのはあの二人だけ。時だけは息ぴったりなんだよね。ノアールとブランは、あなたたちは黙ってて。そうでなくても私たちまで頭が悪いと思われてるみたいだから。それって私たちのせいじゃないんじゃ。ノアールちゃんひどい。でも女神を4人も呼びつけたのはさすがに調子に乗りすぎね。その伸びきった花っ柱、今すぐ叩き折ってやる。まあ、野蛮ですわね。落ち着いてくださいませ。私、荒事は好みませんの。はあ、そっちから喧嘩ふっかけといて逃げるつもりかよ。喧嘩など売っていませんわ。私は正々堂々とこの大陸のシェアを全ていただいてしまおうと思っているだけですもの。つまりどういうことよ。皆様とは争うまでもないということですわ。リーンボックスの最新ハードを普通に普及させれば、自然と人々の信仰は私のもとに集まりますもの。それに、それにチラリ、なになに、私の胸に何かついてる。チラ、どこ見てやがる。じー、こえ、ジロいくらでも見てくださいませ。うわあ、効果音が全然違う。人並みが一人、平均以下が二人、そして絶望的なのは一人といったところですわね。この大陸の方々は女神に恵まれてませんわね。私は人並みか。てめえ、誰のどこが絶望的だ。名指しした記憶はありませんわよ。それともご自分がそうだと自覚なさっているのかしら。てめえ、ですこと。それにしても変身しても絶望的なのは変わりませんのね。うがー、離せ離せ。ダメだってば。ベールさんも言い過ぎだよ。ブランちゃんがかわいそう。戦う前から勝負はついてますよね。それでは皆さん、残り少ない映画をどうぞお楽しみくださいませ。ああ、待ちやがれ。許さねえ、あいつだけは絶対許さねえ。しかしまさか成功法で来るとはね。どうする。どうもこうもね、正面から受けて立ってやる。要はあいつのハードなんか見向きもされねえくらい、こっちのハードを売りさばけばいいんだろうが。まあ、成功法に対してはそれが一番有効よね。ハード性能には自信あるし、販売促進キャンペーンとか打てる手は打っておこうかしら。ほら、
とっとと帰んぞ。こんな胸クソ悪い国いつまでもいられるか。そうね、急ぐに越したことはないし帰りましょう。あ、行っちゃった。もう少しここで遊びたかったのに。いやはや、最近の若者は血気盛んですな。ねえねえネプちゃん、私たちも何かした方がいいのかな。いや、何もしなくても大丈夫じゃないかな。だってベールだし。あ、ベールさんなら大丈夫なんだ。うん、なってたってベールだしね。